なんだろう、もう熱も出てきちゃったな。苦しい。ハクション。お口の中からアンパンマンが出てきた。さっきアンパンマン食べたからな。それがいけなかったのかな。ハクション。また今度は、私の子供が出てきた。ねむ。私を食べないでよ。もうびっくりしたな。ハクション。今度はひよこさんだ。ひよこさん、こんにちは。私どこにいたのかな。ミッキーのお腹の中だな。私を食べたわね。ごめん。美味しかったんだよ。またくしゃみが。ハクション。僕、アンパンマン。お腹が空いてたみたいだから顔をあげたんだ。出てこれてよかった。僕の顔食べたから元気になったでしょ、ミッキーくん。元気になったみたい。よかった。また食べさせてね。